3分間でおすすめのイヤホンを再ピックアップする、イヤホンレビュー。今回は、KZ の2023年のスタートを切るにふさわしい、新作、KZZNA だ。この ZNA、一見面白みのない構成に感じるかもしれない。2016年から両手の指じゃ数えられないくらいの、1台の BA ドライバに、1台のダイナミックドライバを組み合わせた、でかいダイナミックドライバと高音の BA の組み合わせは楽しいぞ、という基本中の基本の構成だからだ。しかし、基本というのは大事なもの。そして、案外さらに見込むことができるもの。この ZNA、でかいダイナミックドライバと高音の BA の組み合わせ、というアプローチをさらに突き詰めた。つまり、よりでかけりゃより強いんじゃね、ということだ。高音域の BA ドライバは、2016年から何度も採用されている。3万、95。むしろここはあえてスタンダードなものを使ったんだと思う。ZNA に採用されているのは、6mm でも 8mm でも 10mm でもなく、KZ として新作になる、12mm のダイナミックドライバだ。この 12mm ダイナミックドライバは、1ダイナミックドライバモデルの ESX、1ダイナミックドライバ 1EST モデルの ZES と、すでに2回使われてるんだけど、12mm ダイナミックドライバ単体モデルが出た時から、強烈なチューニングのハイブリッドとして発売されることが長く待たれてたドライバでもある。ZES は高音が突き抜けない調整だったので、ここでついに希望の物がやってきたというわけだ。ZNA の音色は、歴代 KZ イヤホンのような、サブベースが強く響き、高音域の BA が誇張された、わかりやすいドンシャリサウンド。そして、この価格帯ではハイブリッドの音色は強みになる。12mm のドライバーを使った ZNA の音色は、従来のものが、至近距離でぶん殴ってくるようなサウンドだとすると、距離感があってダイナミックでスケール感がある。一見間近のゴリラと同じサイズに見えるんだが、あれは遠くに見える巨大ゴリラだ。低音側のパワフルさだけではなく、空間全体に、ある程度広い距離から、ある程度拡散した状態で響く。強さで言うと、過去のモデルの方が優れているんだが、低音の感覚的空間の大きさ、という点で、ZNA は他の KZ 製イヤホンとは格別してるぞ。また、わかりやすすぎるくらいわかりやすく荒く調整された高音域は、低価格の肝とでも言うべき楽しい部分で、原音なんて事象の地平線の向こうにぶん投げつつ、ZNA のスケール感に細部のキレを追加する仕様になっている。かなり割り切ったデザインの音色なんだけど、それゆえにハマってしまえば特別に強烈な印象を残す。現在、低価格市場のほとんどは、10mm ドライバーに BA イヤホンを乗せる、という形でハイブリッドイヤホンを提供してきた。一部に 8mm モデルがあるが、それよりさらに貴重な存在がこの ZNA だ。この他 JADE Audio EA3 という 14mm ダイナミックドライバーを採用したハイブリッドモデルもあるんだけど、さすがにあっちはでかすぎてパワーを持て余し、ほとんどの重低音域を解放する、というアプローチになってる。しっかりと低音のゴリラと向き合う設計になっていて、かつ低価格機という、暴力的サウンドを笑って許せる価格帯に存在する ZNA は、細けいことは何でもいいから元気になれるイヤホンが欲しい時に、絶対に活躍するイヤホンだ。12mm の KZ ハイブリッドは、こいつしか選択肢がないので、ぜひとも挑戦してみてくれ。それと付属エアピはないものと思って買え。